Hello und Katte, we're playing Fire Emblem Engage. We're gonna do a paralogue, the Arena of the Gods. ここは一体なんだか不思議な力を感じます。どうやらフェリアの闘技場を模して作られた場所のようですね。フェリア、ルキナの世界の地名ですか？はい、東西に二人の王を有する軍事国家です。その国では数年に一度国の実権をかけて闘技大会が開かれていました。私とお父様はその大会に敵同士として参加し、初めて剣を交えたのです。ルキナの剣の師匠はそのお父様なんですよね。さぞかし激しい戦いになったんでしょうね。私が正体を隠していたこともあり、お父様は全力でしたからね。ですが強さを感じる以上に学びの多い素晴らしい戦いでした。だからこそここが選ばれたのかもしれません。試練の場？あなたも感じているでしょ？はい、まるであなたを少し遠くに感じるような。武器を取って私と戦ってください。そうすればあなた方は猛将したる私の力を。わかりました。この戦いでいろいろと学ばせてもらいます。嬉しい返答ですね。その程度の心構えで。全力で行かせてもらいます、ルキナ。ええ、その息です。始めましょう。やってみせます。守り人として、竜の守り人として、平和のため戦おう。下船ありがとうございます。まだまだいけるな。目線嬉しいです。33代目の実力です。良い鍛錬だった。
けません。まだ行けません。私の負けです。目覚ましい成長ですね。出会ったばかりの頃と比べると本当に頼もしくなりました。ありがとうございます。それはルキナが私を導いてくれたからですよ。あなたの力になれたのならこれ以上の喜びはありません。ですがこれだけは忘れないでください。私一人ではここまで来られませんでした。みんながいてくれるから今の私がある。その言葉を聞いて安心しました。私も友のことを今も近くに感じています。魂はいつも共に。絆の力があったからこそ私たちは絶望の未来を変えることができました。今のあなたなら必ず仲間たちと共に未来を切り開くことができます。その仲間たちにはルキナも入っているんですよね。もちろんです。最後まであなたのそばにいますよ。ルキナがいてくれるならどんな運命が待っていたとしても、ま、はい。この絆は運命なんかよりも。
神竜殿は髪の毛の色も特徴的じゃ。竜族どうなのでしょう。他の竜族のことはあまり詳しくないので。竜族には不思議がいっぱいじゃな。たくさん質問してくれているのにあまり答えられなくてすみません。世は神竜殿と話しているだけで楽しいぞ。世の故郷では神竜や蛇竜ではなく東洋竜を信仰していての。神竜殿の存在そのものが興味深いのじゃ。東洋竜を？それは初めて聞きました。私も花月の話を聞きたいです。世の故郷は一応ソルム王国内に位置しているが、他の地域と交流の少ない辺境の地でな。華やかな独自文化を持っているものの、少し閉鎖的な場所なのじゃ。花月を見れば華やかな雰囲気は伝わります。それにしても自由がなさすぎなのじゃ。世はこう見えて高位貴族の出じゃ。家督を継ぐために勉学や特訓に励む日々。外の世界を見ることなく家のために学び続ける。世にとっては辛い場所じゃった。でも今は私たちと一緒にいて活躍しています。花月が外の世界で活躍していることはご家族も自慢に思っているはずです。神竜殿、他に聞きたいことはないか。いいですね。たくさん質問しますから覚悟してください。竜の森人バンドレでございます。お休みでいらっしゃいますか。うん、できる限り快適にお目覚めいただくためにはどうすべきか。例えば朝食をお持ちしておくか。神竜様、今後の参考にお好きな食べ物をお教えください。いただけるのではと。うむ、世の好きな味。風味が気に入ったわ。外です。私に何か用でしょうか。いいえ、要件がなければあなたのそばにいたらダメなのかしら。そんなことはあります。そうなら気にしないで。気になりますよ。そんなに怒った顔でじっと見られては。あのイルシオン王国は蛇竜を信仰していますよね。だから私に対して抵抗がある気持ちは理解できるつもりです。あなたは私の気持ちなど何。ではアイビーが何を考えているのかせめて話してほしいです。そうすればお互いに歩み寄ることもできると思います。そうね、もう少し慣れたら話しましょう。でも今はまだ無理よ。だから去るわ。さよなら私の神様。神様？
We finished the prologue story, the Exalt. We had some level ups and bonds. Thank you all for watching. Wish you all well and see you in the next video.